はい、じゃあ頼まれた7番いきますね。平行四辺形 ABCD があり、辺 BC の中点を E、辺 CD を2対1に内分する点を F、で、線分 EF を1対3に内分する点を P とすると。で、1番、それぞれベクトル AB、ベクトル AD、AB、AD を用いて表せと。で、2番、ベクトル、直線 BD 上に点 Q を取ると、こう書いてあると。で、3番、点 Q は2の2で定めた点として、直線 FQ と直線 AB の交点を R とすると。三角形 ABD の面積を S とするときに三角形 PQR の面積。これが難しいかな。これがちょっと難しかったかな。はい。じゃあ、10秒して始めましょう。はい。じゃあ、行きましょう。じゃあこれ問1と2問3まとめての図だからちょっと余計なのを書いてますけども、平行四辺形 ABCD ね、で BC 上に点 E、 これ中点ね、で EF を1対 3EF を1対ん EF やから、どれやったっけ、あこれかこれか、これを1対3ね、これが点 P と、点 P とする、はい。じゃあ今からベクトル AE とベクトル AF、ベクトル AP を求めます。はい、じゃあ行きましょう。順番に。これちょっとあの、問2と問3まとめたこと書いてるからですね。あんま気にしないでください。じゃあ行きましょう。じゃあ、ベクトル AE っていうのは、どう見ても、まあ、やり方はこれ足すこれでやった方が早かったかな。まあいいや。ベクトル AE は、今1対1の内分点が E だから、1足す1分のベクトル AB 足すベクトル AC ね。これとこれを分子に持ってくると。はい、で、展開するとこうなんだけど、ベクトル AC は使えないから、ベクトル AC は AB たす BC ですね。で、BC っていうのは AD と一緒だから、じゃああと展開してください。ベクトル AB プラス2分の 1AD ね。じゃあ、ベクトル AF は、ベクトル AF は図からして、こうだから、これたすこれですね。これたすこれ。ということは、はい、AD たす3分の 1DF。DF って使えないから、ベクトル AB に変えてください。じゃあ、ベクトル AF は、ベクトル AD 足す3分の1番のベクトル AB ね。で、今度、ベクトル AP は、AP ってこれ1対3に内分されてるので、1足す3分の3倍のこの AE、1倍のベクトル AF でいきましょうか。こうね。で、ベクトル AF はこれだったですね。さっきの回答から。で、ベクトル AE はこれだったですね。それを使ってください。あとは、あと展開するだけか。展開したら答え、6分の5倍のベクトル AB 足す8分の5倍のベクトル AD と。これは回答です。はい、で、続いて2番、2の1。BQ イコール、これ次の問題だ。BQ イコール T 倍の BD って書いてあるから、はい、じゃあいきます。さっきの、ベクトル BQ ね。BQ と BD の関係、まあ一直線上だから T を使ってこう表せると。で、ベクトル BQ は AQ-AB のことですね。で、BD っていうのは AD-AB のことと。全部視点を A にしました。じゃあ、これをベクトル AQ イコールに変えてください。で、これで終わりと。ベクトル AQ はね。ベクトル AQ を T を使って、ベクトル AB とベクトル AD ね。で、これをちょっと後々使うから1番ね。で、2番。この点 Q は直線 AB 上にあるので、ベクトル、点 Q がね、AP 上に。ということは、AQ イコール S 倍の AP と置きましょう。つまり、点 Q が今これ上にもあるけども、これ上にもあると。じゃあ、ベクトル AP 出てるから、ベクトル AP の S 倍にしましょう。いいですかね。そしたら、1番を使って、ベクトル AP 出てますので、これがベクトル AP ね。じゃあ、整理するとこうなると。あとはもう係数比較ですね。ベクトル AB の横、ベクトル AD の横を等式で結べばいい。一応形だけ、1、2より1、ベクトル AQ イコール、2、ベクトル AQ イコール。で、こうなると。で、AB も0ベクトルじゃない、AD も0ベクトルじゃない、で、AB と AD のベクトルは等しくない。ということで、こうね。もしくは1位独立だからっていうふうに書いてもよかった。で、これで計算したら、S が35分の24、T が7分の3になります。そしたら、まあ、1番でも2番でもよかったんだけど、答え AQ イコール7分の4倍の AB と7分の3倍の AD ね。で、この S と T の値は後々使いますので、S の値この中、で、T の値はこの中入れとってくださいね。この中にね。それぞれベクトル AQ の表し方
ベクトル AQ っていうか、いいんか、ベクトル AQ とベクトル BQ の表し方で使います。じゃあ3番、ベクトル FR イコール K 倍の FQ と置きましょう。つまり FR と FQ だからFR と FQ ね、こうね、これの関係と、はい。そしたらベクトル ER はこうね、ベクトル FQ がこうね、ということはベクトル AR がこう表せます。ベクトル AR がね、でベクトル AR って実は AB 上にあるから AB でしか表せないですよね。ということはこれが0になればいいと、 1-7分の 4K がね、これが0になればいいと、で K が4分の7と。でもう一回ですね、3番はベクトル ER と EQ の関係を K っていう文字を使うと、 K は実数、当然実数ね。でこれでベクトル AR イコールに持ってくるといいですね。これがベクトル FR がこれね、ベクトル FQ がこれね、で AR イコール持ってくると。そしたら K が4分の7ということはこれ4分の7だから、もしくはこっちが4分の7だから、これがねということは、ベクトル AR イコール4分の3倍の AB と、ベクトル AR は4分の3倍の AB と、ということは4分の3ってことは3対1が言えたと、3対1がね、いいかな。はい、じゃあこれでほぼもう終わりかけですね。終わりかけです。あとは、で、またさっきやったように S と T 出しました。ベクトル AQ イコール35分の 24AP ですね。AQ イコール、これ 何かっていうと、AQ イコール、AQ と AP の関係は、これね、これね、あの2の2ね、2の2でこれ S 出してるから、それをこの中代入しただけと。そしたら AQ 対 QP が24対11ってことですね。AQ 対 QP。AQ 対 QP が24対11ね。これでも結構出ましたね。そしたら、三角形 PQR は24分の11倍の三角形 ARQ。だからこれ求める、これは、この三角形の24分の11倍ですよと。そうですね。底辺が24対11。高さは同じだから。24分の11をすれば、この面積が出ると。あ、ごめんなさい。この面積が出ると。24分の11をすればね。いい。はい。で、で、また、三角形 ARQ は4分の3倍の ABQ。4分の3倍の ABQ。ARQ はね。ということは、つまり3対1だから、この面積とこの面積の関係ね。この面積とこの面積の関係が、これね。で、ABQ イコール7分の3倍の ABD ですね。今度 ABD、これね、S ね。これは、7分の3。っていうふうに分かって、7分の3倍の ABD が分かってると。はい、もうそれ使います。それ使いましょう。はい、じゃあ、あとは以上から三角形 PQR は、こうね。こうね。はい。じゃあ答え、224分の 33S。224分の 33S。これは回答になります。はい。じゃあ以上です。